ではもう2曲ご披露したいと思います。ちょっと時間の関係でモレニアモード、アイリスアウト、2曲続けてご覧いただきましょう。会場のお客様よかったら一緒に踊ってください。お願いします。次、もう一曲いきますよ。いいかな？お願いします。Yes.
ました。東京ダンスフェスティバル